皆さんこんにちは、アパレロです。今回ご紹介する商品は10月までに持っておくべきノースフェイスのアイテム3選というところでご紹介していこうと思います。気温もね、結構もうぐっと下がったような感じで、一気にこう秋冬感が強まった最近ですので、まあそこに向けてね、持っておくと非常に便利なアイテムというところをご紹介していこうと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、まず一つ目なんですけども、こちらがリアビューフルジップフーディーですね。もう本当にね、毎シーズン出てる定番的なアイテムにはなるんですけども、本当に高い汎用性でシーンを選ばず着用できるっていうところが一番大きな特徴かなと思います。素材にはオーガニックコットンをメインにした裏起毛の厚手なスウェットを採用されていますので、もう本当にね、羽織るだけでライトアウターになるぐらいのちょっと温かみのあるような感じとなっております。加えて素材にリサイクルポリエステルを混合することで速乾性もしっかりと高めてくれてるっていうところもね、一つポイントかなと思います。体のラインに程よくフィットしてスッキリと着ていただけるシルエットであったり、まあ、一番の特徴はね、このフード部分のロゴですね。こちら立体刺繍で表現されておりますので、バックスタイルも非常に魅力的でデザイン性のあるアイテムかなと思います。まあ、逆にね、ちょっとこっちがこのデザインが少しねデメリットと感じる方もいらっしゃるかもしれませんけども、まあその辺はね、多少好き嫌いはあるかもしれませんが、まあこのパーカー自体はね、本当に温かくてすごく使い勝手がいいアイテムとなりますので、まあぜひね、気になる方をチェックしていただければいいかなと思います。厚手の裏起毛で秋冬はもちろんなんですけども、冷房がねちょっとこう効いた肌寒い室内とか、まあ、春夏のねちょっとこう何か羽織りたいなっていう時にもぴったりのアイテムなんじゃないかなと思います。まあアウトドアだけではなくね、もちろんタウンユースにも適したシーズン問わず、もう夏以外本当にお使いいただきやすい、マルチなアイテムなんじゃないかなと思います。でこちら実際着てるんですけども、こちらがね本当にこの秋冬出た新色のカラーとなっておりまして、まあウォルナットっていう色なんですけども、めちゃくちゃねこの絶妙なこの中間色的な茶色がすごく個人的にはおしゃれ感もあってかっこいいんじゃないかなと思います。こちらねベストとか羽織った時ね、ちょっとフードのデザインもしっかりとありますので、ちょっとこう寂しくならないような、しっかりとデザイン性があるようなパーカーになりますので、1枚でね本当に存在感がありますので、まあそういった部分でもね、こうコーディネートの主役にもなるような感じかなと思います。まあサイズ感に関しましても、先ほど言いましたが、結構ね体に程よくフィットするような感じで、まあめちゃくちゃ大きすぎることは決してない感じで、開けてきてもそんなにこう広がらずっていう感じの印象ですかね。まあ、袖口のリブに関しても締め付けはそこまで強くないですので、まあ本当にこう絶妙な、サイジングかなと個人的には思っております。丈はねわりかししっかりあるタイプの方かなと思いますね。一応メンズレディース展開されておりますが、メンズの方がジップがね全てこう白色になりますので、まあレディースのデザインに関しましては、このボディの色と同じ色のジップが使われているというところの差は、ありますが、デザイン的には全く一緒となりますので、まあお揃いでもお使いいただけるアイテムとなっているのも一つポイントかなと思います。まあ、こういったねシンプルなパーカーっていうところはね、一つあったらかなり着回しはしやすいですし、ちょっとねこう首元もしっかりと高さがあるタイプとなりますので、本当に冬ちょっとね風が冷たい時もしっかりと首を守ってくれるような、まあマフラーいらずって言ったらちょっと大げさかもしれないですけども、まあそういった部分の保温性の高さっていうところもあるかなと思います。まあ、袖まくるとねちょっとしっかりと止まってくれるようなきつさとなっておりますね。で2つ目がパンツとなっておりまして、こちらコーデュロイの、ワイドパンツですね。これもね前回ご紹介したんですけども、個人的にはめちゃくちゃおすすめできるアイテムかなと思います。形自体はストレッチツイルのワイドパンツと、一緒にはなるんですけども、まあ、それのねコーデュロイバージョンというところで、一気にこう秋冬の季節感というところをしっかりと出せるパンツとなっております。生地もね本当に分厚すぎず薄すぎずというところと、コーデュロイの腕の幅もね結構細めなピッチとなっておりますので、そういったところもねちょっとこう綺麗めなスタイリングからカジュアルまでお使いいただけるんじゃないかなと思います。でこちらがね今32インチを履いてるんですけども、まあ、僕の体型でしたらちょっと、こちらのサイズだと少し大きいんですが、まあね太もものあたりからちょっとねこう裾に向けてのテーパードっていうところはしっかりと効いてるパンツとなりますので、まあ、楽に履けて本当にこうだらしなく見えないというか、まあ、ちょっと今このサイズだとねちょっとだらしない感じかもしれないですけども、まあ、ジャストで履くとねすごくこう綺麗な感じでお使いいただけるパンツと思います。まあね、ちょっとこのエクリオもねめちゃくちゃ綺麗な色で、白
ほどね合皮を使わなくてよくて、まあちょっとパキッとしすぎないというところがトップスの色も選ばずお使いいただけますし、まあ、しっかりとねこう温かみを表現してくれるカラーとなりますので、本当に秋冬もってこいなカラーかなと思います。でこちらがブラウンの方なんですけども、やっぱりね秋冬といえば茶色みたいなところは多少あるかなと思いますので、そういった時にすごく活躍するパンツかなと思います。ベルトの方もね同系色になってて、すごくねコーディネートのまとまりも、そちらで助けてくれるような感じかなと思います。裾にはねしっかりとダーツも入ってますので、まあそういったところでねこのラインの綺麗さっていうところと、まあ、履いた時のシルエットでね少しこう丸みを出してくれるような役割を果たしてくれるかと思います。今でね本当にジャストサイズで履いてるんですけども、こちらで30インチですね。まあウエストもねしっかりもう本当にちょうどぐらいの印象でして、まあやっぱりこのぐらいで履くと結構ねシルエット自体はすっきり見えるんじゃないかなと思いますので、まあこちらのパンツを選ぶ際に関しましては、もう本当にジャストサイズでいつもの選んでいただいているサイズを選ぶことで全く間違いなくこういったちょっとね絶妙な緩さであり、すっきりと見えるっていう感じのシルエットが出せるんじゃないかなと思います。太もももね結構ながっしりされてる方、男性の方で多いかと思うんですけども、そういった方でもね結構あのもものとところに関しましてはかなりゆとりがありますので、もう何のこうストレスもなくお使いいただけるかと思います。まあそれでいてねこのテーパードがしっかりと効いている分、足がねスラッと見えるような感じでお使いいただけるんじゃないかなと思いますね。まあこれぐらいのねちょっとこう濃いめなブラウンっていうところはもう黒との相性は抜群にいいですので、まあトップスをねちょっと重めにしていただいてもすごくねこう秋冬の季節、いいんじゃないかなと思います。でこちら続きまして3つ目ですね。もう本当に大人気のマウンテンライトジャケットなんですけども、まあ、あの値上がりであったりとか、まあ、デザイン性ディティールの部分については過去の動画でもご紹介しておりますので、そちらをまたねご覧いただければ非常に嬉しいんですが、まあ、簡単にちょっとさらっとだけご紹介していこうと思うんですけども、まあ、こちらは本当にノースフェイスの数あるラインナップの中でも特に人気の高いゴアテックス2層構造を採用した防水のシェルジャケットとなっております。ノースフェイスのね定番でもある肩部分の切り替えを取り入れたアイコニックなデザインが特徴的なのと、耐久性の高い70デリのリサイクルナイロンを表地に使用してまして、まあ、長めの着丈にすることで本性もしっかりと確保しれてくれているような感じとなっております。フロントは防水性の高いダブルフラップを使用しておりまして、まあ、内側の専用ファスナーで別売りのねインナーとかしっかりと連結できるジップインジップシステムが採用されております。トレッキングやアウトドアのみならずねデイリーユースでもしっかりと活躍してくれる、もう本当に普遍的なデザインで、もうあったら必ず重宝するアイテムと言っても過言じゃないかなと思います。まあ、ちょっとねあの気になる点としましては、結構ね首元をねしっかりとこう立つような感じになりますので、まあ、そこら辺がねちょっとこう生地が顔に当たるようなところっていうところは個人的にはちょっと気になるんですけども、まあ、それ以外に関しましては本当に使い勝手が良くて生地の分厚さ的にもちょうど良くてっていう感じで、まあ、まず持ってて損はないアイテムかなと思います。まあ、一番のね変更点としまして、値段がねちょっと4万超えちゃったっていうところだけはまあね懸念すべき点かなとは思います。まあ本当にあのこちらのニュートープがねやっぱり一番こうなんていうんですかね、デザイン性もあって色目もねこうカーキとブラックっていうところで、もう本当にノースフェイスらしいカラーリングなんですけども、まあその分ね本当にこうしっかりとインパクトもあってっていう感じで、非常に個人的にはおすすめしたいカラーとなっております。ブラックのねあのワントーンでもかっこいいんですけども、まあこのぐらいのねツートンでしたら非常に落ち着いた印象でお使いいただけるんじゃないかなと思います。まあ本当にこういったあのマンパはね結構類似品もねかなり多く出てるんですけども、まあそういった中でもね変わらず毎年人気なっていうところはやっぱりそういったところもあるんじゃないかなと思います。まあ着丈はねしっかりとあるタイプとなりますので、まあその辺はねあの裾にドロコードもついてますので、多少のアレンジはしていただけるっていう点もね個人的にはめちゃくちゃ嬉しいポイントかなと思います。裾を絞りますと結構あの腰回りにねボリュームがしっかりと出て丸みが出るような感じのシルエットとなりますので、まあそういった部分で結構雰囲気を変えるっていうところもね使っていただきやすいんじゃないかなと思います。で真冬はねこちらの連結できるジップインジップシステムですので、もうあのインナーダウンとか中に差し込んでいただくだけでも十分本当にアウターとしてお使いいただけるので、まああんまりねごっついダウンとかいらないよという方でしたらこのぐらいでも十分じゃないかなと思います。はい、ということでですね今回ご紹介してきました10月までに買っておくべきノースフェイスのアイテム3選というところで、個人的におすすめしたい3つアイテムをご紹介してきましたが、いかがだったでしょうか。少しでもこの動画がいいなと思っていただければ高評価チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。ということでお買い物の参考になれば非常に嬉しいですので、次の動画までまた、さようなら。